です。お願いします。いきなりやねん。何ですか何ですか。憧れてる職業があんねん。わあ、何何転売屋。違うわおい。コピーライター。コピーライターな、うん、転売屋みたいな言い方すんなよお前。コピーライターってかっこいいやんか、まあ、いろんな商品にさ、こうキャッチコピーをつけてなんかセンスある感じ、天才的な感じするやん。あ、でも俺結構そういうなんか考えるの得意やけどな。嘘つけや。いや得意ですよ。ほんまか。はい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 。まあ何にでもいいからちょっとじゃあキャッチコピーつけてみるよ。あ、いいっすか。自信ありますよ、うん、ブラック企業スレスレ吉本興業。やめろよお前は。絶対言うなよそんなこと。ピンときましたよね今みんなね。今めちゃくちゃうちの会社はホワイトへ向かって頑張ってんねんお前。あ、そう。当たり前やろうが。あ、じゃあこれは、うん、永遠に続く硬さ、うん、新幹線のアイス。硬いけどいつ食べれんねんって思うけどやなおい。いいでしょ。それもいじってるやんか。いじってる。あのマイナスのあったかにプラスにせなあかんから。あ、プラスにね。そうそうそう。あ、じゃあワテラと笑顔の架け橋、うん、サンパチマイク。ダサめちゃくちゃダサいキャッチコピーで。ワテラと笑顔の架け橋、センスないってお前。え、あるやろ。ないよ。あ、そう。あ、じゃあこれは俺これだけはめちゃくちゃ自信やねん、うん、言わせてもらっていい。いいよ。もうログインすらできない TikTok。 俺やないかよ。俺がアカウント乗っ取られた話やろ。アイコンめちゃくちゃイケメンの外国人になってるんですよ。めっちゃ良かったやん。何やこいつ。違う、そういうのに違うやん、やっぱキャッチコピーって。どんな、なんかこうバシッとハマるやつあるやんか。バシッとハマるやつ、まあ、例えば入れたら、はいはい、やめられない、止まらない。あー、これ有名ですよね。スマホゲームの課金ね。違います。いや、カッパエビセンやろ。カッパエビセン、あと有名なんですよ。そうそうそう、うん、お値段以上。これもね有名ですよね、うん、ノンスタイルのファンクラブですよ。どこがやねんね。どっちかで言ったら割高やねんこれ。え、今さらファンクラブ。当たり前やろが。割高でおなじみ。割高や。そうやな。最悪なファンクラブや。あ、でも有名な顔、元気はつらつ。非合法の粉ね。絶対あかんぞお前。お、大元に怒られるぞお前。違う、オロナミン C やないか。オロナミン C。 確かにこれもうめちゃくちゃハマってるね、あのキャッチコピーですよね。まあ確かにこんなにハマってるキャッチコピー作るのは難しいけど、でも俺さ、どんなキャッチコピーでも井上風には作れんねやんか。どういうことよ。だから井上にドンピシャのキャッチコピーに変えれるっていう話やん。俺にどんな、何でもね、何でもいける。何でも、何でもいける。じゃあやめられない、止まらないは。自撮りやめられない、炎上止まらない。何やそれ。ね、一気に井上のキャッチコピーにグッと。俺はないんすか。お値段以上は、はあ、これ簡単ですね。クロちゃん以上井上。どういうことやん、ね、もう笑ってる時はそういうことですよね。何をもって以上やんの。それはもうみんなが一番分かってますよね。何がよ。そうそう、元は井上が先走ってたよねみたいになってる。ほな、あれはもう元気はつらつは。あ、これはでもあれですよね、うん、あの事件の前は元気はつらつ。悪口言うてるやん。今となっては痛々しい。誰がやこれ。ずっと悪口言うてるだけやねん。ねえ、あの頃の元気が懐かしいですよね。何がよ、もう今でもめちゃくちゃ元気やないか。さすがクロちゃん。やめろよそれお前。気分悪いな。ねえ、でもほんま何でも井上風のキャッチコピーに変えれますから。いや変えられへんがん。例えばあのタワーレコードのね、ノーミュージックノーライフ、これももうちょっとしたことで井上風に変われますから。どこがやねん。だからノーミュージックの後にカッコ騒音焼肉って書いてある。悪口やん。もう悪口言うてるだけやからお前。一気に井上ですよね。でもお前はいいよな。なんか不祥事起こせば起こしてだけね。すぐおいしい、すごくおいしい。チキンラーメンや。おいしいの意味変わってくるから。そうなると。すごいおいしくなってなりますからね。まあでも最近不祥事起こしてないから、うん、まずい、もう一回。青汁やないか。いいねおい、うん、まずい、もう一回。今更そんなん言わんでええわお前。そろそろね。てかお前俺のこといじりすぎやねん。いや、やっぱり井上100人がいじっても大丈夫。稲葉物置やねん。もうええわ。よろしくお願いします。さあ今回のネタはキャッチコピーでございます、はい、ですね、うん、まあね、井上さんの TikTok 様々というか。いやほんま大変やって。あ、そうなんですか。あの戻ってきたから良かったものも。あ、戻ってきたんですね。そうそうそう。いや、なんか久々に会社心強かったわ。あ、ほんまですか。うん、あの一応自分でもその運営に、報告したり、はい、で俺の周りの人たちでその TikTokと繋がってる人がいたから、あ、なんとかしますよみたいな人がいて、はい、じゃあそこもお願いしてとか言ったけど、この吉本のデジタル班がやっぱもう動いてくれて、はい、こういろいろこうやって見事取り返していただきました。あ、よかったですね。何のだから、まあ被害ないというとちょっと分からへんけど、はいはいはい、動画が別に削除されるわけもなく、ほうほうほう、だからずなんか意味よく分からへんけど、俺の TikTok のアカウントを乗っ取って、はい、全ての動画を非公開にだけして
ほんで置いたってんな。めちゃくちゃ嫌いやったんちゃう井上のことその。ほんで、うん、そのツイッターに書いてんか、TikTok 乗っ取られました、はい、どうしたらいいですかって書いたから、うん、その反の方なんやろな、うん、その俺が乗っ取られてる状態の時にメッセージ送ってて、うん、アカウント返せみたいな、うん、ここでなんかちょっとやり合ってはいいねん。英語やけど。なんかほんまに分からへんかったけど。まあでも俺がびっくりしたのは、そもそも TikTok やってたんやっていうのが。いや、急なあれあれやで。俺どっちかと見る方やけど、はいはい、そんなめちゃくちゃ動画を撮ってるとかはないけど、はいはいはい、なんか旅行とか行ってさ。旅行の動画とか撮ったりするやん、はいはいはい、なんか思い出がてら載せようかぐらいの感じやったから、はいはいはい、別にまあ なしになろうが別にそんなになんか、ね、うわーとはならんけど、はい、やっぱショックやん。あーショックなんですかね。で何が腹立つってな、はい、あのイケメン外国人になってたやん、はい、ちょっとだけフォロワー増えてて、あー、はい、それがもう意味わからへんよね。まあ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 、そりゃそっちの方が見たいやろ。いやそこがもう大変やったわ。あ、そうですね。まあでもこのキャッチコピーの漫才はね、うん、あのもともとねそのキャッチコピーというものを考えるのが結構僕は好きで。そうね、はいはいはい、でそういうのを考えるのが好きで、でこれをどうやってこうネタに落とし込めようかみたいなんで、うん、まあ後半でやる芸人のキャッチコピーのネタと、はいはい、本番は1個のネタにしようかなと、うん、あのエンタの神様のキャッチコピーのネタね、はい、なんですけど先々に出てくるやつ今回切り離して、うん、でまあね、まあ、言うと新ネタ、はいはい、完全新ネタじゃないですか、うん、なので、まあ、どれぐらいの尺でやるのが気持ちいいかなと思ったら、うん、まあ、まあ4分以内でまとめるのが一番いいのかなと、まあ確かにね、はい、うん、ことでどうですかその井上さんのね、あのやっぱこのキャッチコピーもね、うん、今もいろんなキャッチコピー生まれてるんですけど、うん、でもやっぱピンとくるなんかほとんどの層に伝わるのって昔のやつしかないんですよ、うん、まあそうか確かに。だからあのコマーシャルがすごい見られてた時の、うん、やっぱキャッチコピーになるのか、うん、今やっぱりなかなかこうコマーシャルとかも見てくれない時代になったし、 YouTube のこの合間のな、うん、CM も5秒とかやったりするから、そうや、ね、キャッチコピーまでいかへんのか。そうでもほんまにいろんな見て、パルコのキャッチコピーがめちゃくちゃいいのよ。どんなあのね、恋が服を着せて愛が服を脱がせるみたいな。めちゃくちゃ素敵じゃない。いいだからここら辺もなんかほんまはこういろいろ使ってやりたかったけど、めちゃくちゃいい。やっぱりこのその認知度がやっぱそんなないからネタにしにくくて、うん、まあそうね。でもほんまは井上にこれ言ってほしくて、うん、そうめちゃくちゃいいキャッチコピーやねんけど、お前が言うと台無しになるキャッチコピーっていうのをこう俺がこう耳元で、なんやねんそれ、耳元でフィルター汚れてるみたいな。おかしいやろっていうのも考えて、いろいろあるぞ。パルコがほんまにとりあえずいいんですよ。いやそのキャッチコピーいい。いいでしょ。いい。いもうどっかで言いそうやん。言いたい言いたい。言いたい。まんま一緒は言わへんけど、ちょっとかすってるのは言いたいな。俺お前なんかの取材でそれ言ったら俺すぐそれスクショして言うからな。あのパルコのパクリですって言って。恋は服を着せる。うん、そこはもういいが、愛が服を脱がせるってのがいいよね。あそこだけは言いたいね。いやだから恋することでおしゃれをしてってことですよ。まあわかるよ。こっちが重要ですから。パルコ的にはね。そうそう。パルコ的にはそうやんか、やっぱ井上的には愛で服を脱がせるが重要やから。それ言いたいね。いやいいのをね、こうやっぱこれ調べるってやっぱいいなと思いながらね。まあいっぱいあるよね、ほんとキャッチコピーなんか。めちゃくちゃいいんですよ。いろんなところに。はい。だってあれとかもええやん。そうだ京都へ行こうとかさ。そうなんですよ。なんか行きたなるもん、うんうん、そうだ京都行こうなんですよね。京都へとか言いそうになるけど、うん、ああそうだ京都行こうってこのなんか思いついて動いたかんな。そうそう、うん、ここでえって入れるとなんかすごい計画的な感じがするんですけど、うん、そうだ京都行こうっていうこのサクッてした感じがね、わかる、いいんですよね。いやなんか素敵なキャッチコピーいっぱいあるな。ただ今回の、まあ、ネタで、まあ、唯一ちょっと理解に苦しんでる部分がありまして、はいはいはい、
クロちゃん以上のところだけがちょっと一番受けてましたけどね。何を言ってるのかも一番受けてました。分かんないですよね。なんで笑ってんのかも分からへん。一応めちゃくちゃ嬉しそうな顔しましたみんな特にそのちょっと そんな元気なかったおじさんが一番笑ってましたそんな元気なさそうなこんな感じで見てやってました。いや何をもってクロちゃん以上やねん。で明確に何かとは言うてない。言うてない。別に嫌われ具合とか気持ち悪さとか言うてない。言うてないですよ。言うてないのにあんなになんかギャッギャッギャッギャー言われたら。いやだからもうそれはもう皆さんがおのおの感じ取ってて全部クロちゃん以上やなってみんな。全部クロちゃん以上な。それぞれのそれぞれが思ってるクロちゃん以上がみんなにあるわけですよ。あみんなの中で井上のクロちゃん超えしてる部分があるってこと。あるから。でそれが面白いにつながってるっていうことです。おかしいよね。そんな風にしてきたつもりないねんけどな。だからやっぱり天才やなと思います。やっぱ井上さんは。いやいやもうそこだけがほんま今回の漫才ではやっぱりなんかやりながらなんで笑ってんねんってなってますね。あ、うん、だそこだけなその納得いってないってことなんですね。まあまあそれ以外はなんとなくまあまあ噛み殺せるよ。あ、うん、不祥事起こしたら起こした分だけすぐ美味しい、すごく美味しいも分かってるんですって、うん、まあそこも感じる時あるから、ね、うん、やっぱ肝心な一個なんかネタできたってなるからな。クロちゃん以上のところだけやな。そうですか。まあでも今後だこういうキャッチコピー自体は好きやからね。そうですね。また違うキャッチコピーを使ってですね、まあ、やろうと思ったらできるってことでもね。キャッチコピーの数がハマればですね、うん、まあ、でも俺がやっぱ心残りなやっぱその騒音焼肉だけそんな受けへんかったっていうのがやっぱり。いやだからみんな知らんねんあんまり。あそこだけが一番やっぱり、うん、ピンとこうへんねん。やっぱダンスミュージックまで入れた方がよかった。いやいやそれも意味だ。言ってもダイアンだけやから。そうか、うん、ノーダンスミュージックって言った方がよかったからノーダンスミュージック。いやもう原型がもうどんどんなくなってくる。ノーダンスミュージック、ノー焼肉の方がよかったから。あこっちか。失敗した。取り直そう。いや取り直そうやないの。ノーダンスミュージック。いや一緒やって結果。ノー焼肉。いや結果一緒やと思う。ああじゃあノーふるさと納税。いや一緒やで。これでこれでいける。より分からへん方になってるから。難しいな。またちょっとキャッチコピーの漫才できるかもしれませんので、はい、ぜひ楽しみにしていただけたらなと思います、いいねチャンネル登録もお待ちしております。また次回お会いしましょう。さようなら。さようなら